どうも皆さんこんにちは、チャクバスです。今私はロサンゼルス国際空港に来ております。で今日はですね、ここアメリカロサンゼルスから乗り継ぐわけなんですけども、今日はねここに一泊滞在いたしますので、ヒルトンダイヤモンド周遊の続きやっていきたいと思います。で今回ですね、このロサンゼルス国際空港の近くにあるエンバシースイーツ、こちらで予約しておりますので、今ねまだ朝の6時半ということで、まあ、チェックインとかねできんのかどうかちょっとわかんないですけども、聞いていきたいと思います。ひとまずね外に出て手荷物ねゲットしたいと思います。ということで行きましょう。ということで今私はですね、ホテルプライベートパーキングシャトルっていうところにいます。2階ですね。で今ねホテルの方に連絡を取って迎えに来てくれるそうです。どうやらねこのエンバシーホテルは連絡しないと来てくれないみたいですね。ということなんで、もうしばらくこら辺で待ちたいと思います。さっきからねコートヤードとかフォーポイントとかね、今そこにウェスティンとかも泊まってるんですけど、結構ねバンバン来ますね。まあ、とりあえずこのねセカンドフロアにこのホテルパーキングがあるっていうのは覚えておくと便利に使えるかもしれません。ということでもうしばらくねこら辺で待ちたいと思います。あれですね、できればね何もしないで循環してくれるバスの方がね利用しやすいですよね。まあ、私は幸いねヒルトンのアプリからねホテルに連絡ができたんでよかったんですけど、電話しなきゃいけないとかね、はい、でしかもすぐなんかホテルに繋がらないでコールセンターみたいなところに行くとまた一手間ありますんでね、はい、とりあえずこの辺で待ちたいと思います。それでは思ったより早かったですね。10分ぐらいですかね、はい、待ったら来ました。エンバシーの、ね、名前が入ってるね。でもねエンバシースイーツはねノースとサウスあるんでね、これだけ気をつけてください。まあ、もう一つの方はシャトルバス出してるかちょっと私は存じてないんですけども、まあ、もしあったらね、はい、違うホテルに連れてかれちゃうんで、またホテルから空港戻って乗ればいい話ですけども、はい、無駄な時間かかるかなと思いますんで、この点はご注意ください。ということで出発を待ちましょう。朝のロサンゼルスはこんな感じになっております。なんかクレーンで何か吊るしてますけど、何吊るしてるんですかね。いやー、このロサンゼルスの車の運転もかなりすごそうですね。ということで車で多分ね5分ぐらいの距離だと思うんですけど、だからね歩くとね歩道が整備されてなくて1時間半ぐらいかかるらしいんですよね。大回りしていかなきゃいけないんで、ってことなんでしばらく揺られていきたいと思います。今運転手さんが誰かと喋ってますね。あんまりうまく映せないですけど到着です。おー、すごい。さあ朝の7時チェックインできるでしょうか。ではホテル到着です。チェックインできるか聞いてみたいと思います。これでできないと言われたらもうそこら辺で仕事するしかないですね。とりあえず待ちましょう。はい、ということでやはりねチェックインはできないということで、チェックインするんだったら60ドルアーリーチェックイン代としてかかるということで、断りました。いや12時ぐらいにはねチェックインできるんじゃないかっていうねチェックイン担当の方のお話でしたので、まあ12時ぐらい、まああと5時間ぐらいですね、ちょっとね仕事もしたいんで、まあ仕事をしつつ、待ちたいと思います。ここにいて待つだけだったらね、はい、めちゃくちゃね座るところもあるんで下手すら寝れるんじゃないかっていう感じなんで、まあ別に問題はないでしょう。でなんとですねチェックインはできないけど朝食はあげるよということで不思議ですね、はい、ということで、ね、はい、お食事チケットいただきましたんで、はい、ブレックファーストいただきたいと思います。明日も利用させていただくんですけどいいんですかね。ちょっとびっくりな対応で、はい、ありがたい限りです。ということで、はい、朝食会場に行きましょう。こんな荷物持って朝食会場行く人もいないと思いますけどでは行きたいと思います。では見ていきましょう。これはスクランブルエッグにポテト、あとソーセージ、あとこれがケチャップとかかな、
あとフルーツとソースとかがあります。あとエッグステーションがあるんですね。はい。で、ベーグルとかパンとかがあります。で、ここはオートミールですね。これは何だろう。牛乳ですね。で、シリアルがあります。で、あとオレンジ。バナナもありますね。で、ソフトドリンク。あとフレッシュジュース。コーヒーメイド。何だろう。ミルクですかね。あとコーヒー、ロイヤルカップっていうコーヒーがありますね。そんなもんでしょうか。ということで、もらってまいりました。朝食が食べさせてもらえるって優しいですね。はい、ということでオレンジジュース、あーオレンジジュース美味しい。でオムレットをオーダーしたところで一緒にベーコンとかね、パンとパンじゃないじゃがいもとかもね一緒にいただけましたんで、一緒にいただきました。やっぱり朝深夜のフライトでぐっすり寝たとはいえちょっと眠いですね。ではいただきましょう。いやでもあったかいの熱々で食べれるのいいですね。このカリカリベーコンも一緒に乗せていただきました。あったかくてうまいですね。ポテトもめっちゃあったかくて美味しい。私はメックスベジタブルのウィズチーズっていうのを頼みました。いただきます。うん、マッシュルーム、オニオン、ほうれん草、ピーマン、いやめちゃくちゃ美味しいですね。これたっぷり入ってます。であとね、バナナとヨーグルトもいただいてまいりました。ヨーグルトだけいただきましょうか。これはピーチですかね。そうですね、ピーチヨーグルト。あのプレーンのヨーグルトはなかったですね。こんなところでしょうか。ひとまず朝ごはんを食べてちょっと仕事をして、まあ12時から2時ぐらいにチェックインできるんじゃないかっていう話でしたんで、まあそこら辺までじっくりしたいと思います。それではただいま時刻はね13時10分ということで、朝食をね終えてからずっと仕事をロビーでしててこの時間になりました。ではね、チェックインがねできるかなと思ったらチェックインさせていただきましたね。ありがたいです。4時本来はチェックインなんで、これでもね3時間ぐらい早くチェックインさせていただきました。ということで行きましょう。今回268という客室です。よいしょ。おーちょっと明かりつけます。シカゴのエアポートホテル、皆さん見ていただけましたでしょうか。そこに非常に似てますね。この廊下のね窓が普通に伺えるようになっておりまして、カーテンを閉めないと丸見えっていうね、はい、こんな感じになっております。で今回ね一応全室スイートだと思うんですよね。エンバシースイーツっていう名前なだけに。ということでここはねリビングエリアっていう感じですね。上に扇風機付きのシャンデリア電気がねありまして、ソファーがあります。3人掛けと1人掛けと普通の机があってね、いいですね。でこちらに AC が2つありまして、こっちはライトついてない、つけましょう。こちらも AC が2つあります。で電話がありますね。ホテル自体は結構古い感じですかね。はい、こんな感じになっております。テレビはかなりでかいですね。70インチぐらいありそう。はい、そうですね、かなり大きいです。でこっち側にすごいいろんなところにライトがありますね。はい、こちら側にミニバーとコーヒーセットがあります。コーヒーセットはこちらですね。あと氷入れるやつがあって、あとここに紅茶とかもありますね。で水道があると。お、電子レンジがあるんだ。へえ、電子レンジ付きです。で冷蔵庫、あこっちはあれですね、水道のやつなんで関係ないと。でこちらが寝室エリアです。ちょっとこっちも電気つけちゃいますね。ということで電気をつけました。こんな感じになっております。へえ、ここに洗面台があるんだ。え、どういうこと。あ、バスルームにもちゃんと洗面台がありますけれども、ここにも洗面台がある。まあ、スイートルームだからみたいな、そんな感じなんですかね。はい、こちらにも石鹸がセットされてタオルが1本あります。これの下はね引き出し開かなくなってますね。はい、飾りみたいな感じですかね。でこっちにもう1台テレビがありまして、引き出しは空ですね。はい、
あ、聖書が入っております。はい、こんな感じになっておりまして、あ、ここの電気の下には AC がありますね。で、こちら側にはクローゼット、ランドリーバッグ、アイロン台、アイロン、こちらにアイロンですね。で、下に金庫があります。あ、普通にベランダがあるんですね。へー、ここ2階、一応2階なんですけど、地上からすると1階エリアなんですね。へー、ちょっと怖いですね。うん、これちょっと怖いんで閉めておきましょう。普通に柵乗り越えられたら入れそうな感じ、ちょっと怖いですね。で、こちら側にライトと目覚まし時計、あ、ここに USB ポートが2つありますね。はい、そんなもんでしょうかね。で、ベッドです。ベッドは結構大きいですね。うん、かなり大きめ、キングサイズベッドですね。で、こちらに、AC が1個と電話機があります。で、こちらにね、エアコン調節するやつですね。かなり古いですね、これ。なかなか反応も良くない。摂氏とあれと切り替えができないですね。だからできそうなんですけどね。はい、で、こちらがバスルームです。はい、こんな感じになっております。こちらがアメニティですね。はい、コンディショナーとシャンプーと石鹸ですね。あります。石鹸が映ってない。はい、こちらになります。で、紙コップが右の奥の方にありまして、まあこんなもんですかね。で、ドライヤーがあって、トイレットペーパーの階が下にあります。で、バスルームです。なんかね、バスルームはこの低い形のバスタブだったらね、あのセットがあるみたいですね。はい、で、シャワー自体はこちらの固定式が一つです。はい、という感じになりますかね。よいしょ。ということで、今回ですね、エンバシースイート、サウスの方のね、ホテルっていった形になります。で、まずお水が2ついただけます。はい、こちらいただけますね。はい、前回のハワイではちょっといただけなかったんで、ありがたいですね。で、ステータス特典で、はい、お菓子、これハワイでも一緒でしたね。はい、お菓子がいただけます。こんな感じのスナック菓子がいただけます。で、ステータス特典はもうそんなもんですかね。あ、一応アーリーチェックインがね、あのダイヤモンドの人は12時以降からね、チェックインができるという感じになります。で、残念ながらですね、レートチェックアウトは明日ね、ちょっと私利用いたしませんので、ここはね、まあ多分1位まで言えばね、やってくれると思うんですけども、おそらくヒルトンホテルはね、1位までしか利用できないかなと思います。今回の私の客室が268という客室で、カード機はね、こんな感じになってます。エンバシーじゃなくてヒルトンのルーム機になってますね。で、Wi-Fi は無料っていう風になっておりまして、こちらまた明日のね、はい、ブレックファーストチケットがもらいました。私利用できるかな、ちょっと時間見てないんですけども、時間が合いそうだったら利用させていただこうと思います。で、イブニングレセプションっていうのがね、このエンバシースイーツにありまして、残念ながらですね、1杯しかいただけないみたいですね。はい、飲み放題とか2杯とか3杯とかじゃなくて、1杯だけね、利用できるみたいな、そんな感じっぽいですね。はい、一応ドリンク1って書いてあるんで、はい、多分そうなると思います。はい、そんな感じになります。で、このホテルはですね、結構ポイント数少ないんですよ。まあエアポートホテルなんで、まあどっちかというと、まあここでなんかすごいくつろいで観光するっていうよりかは、飛行機のね、全泊用のホテルみたいな感じになります。で、4万3000ポイントとか、かなり少ないね、ポイント数で宿泊できたので、現金決済でもね、ちょっと今見てみましょうか。多分、現金決済でもかなり安い客室っていう風になると思います。一応チェックしてみましょうか。今日の価格で209ドルっていうことなんで、まあ今のレートちょっと悪いんで、3万5000円とか4000円とかそのぐらいだと思うんで、まあ1ポイント 0.8 円とか7円とかね、まあそのぐらいで利用することができている感じですかね。まあ今の円安の影響でこうなってますんで、まあ普段は 0.5 円とかそのぐらいの価値で使う感じになりますかね。はい、ということで、こちらにね、一泊お世話になります。いやー、レイトチェックアウトじゃなくてアーリーチェックインでさせていただいて本当に良かったですね。はい、昨日ある程度汗をかいてですね、で、あの飛行機、まあ空港にね、シャワーがありませんので、で、そのまま飛行機に乗って今に至るわけなんですけども、もう早くね、チェックインしてシャワーを浴びさせていただきたくて、はい、ということで、あの
シャワー浴びさせていただきたいなと思います。で、今日ちょっとね、もう今日で明日飛行機乗りますので、もう今日しかないんですよね。で、一個だけねちょっと行っておきたい場所がありますので、お風呂入ってその後ねちょっと出かけたいなと思います。ということで行きましょう。それでは行きましょう。シャワー浴びました。ホテルはねこんな感じになってまして、真ん中にね今日今朝朝ごはんを食べた会場がここにあって、まあ、その周りにね客室が上に階に連れてある感じですね。ですので、このホテル自体そんなに高層階ではなくて5階建てのホテルっていう感じなんですね。で、横長にねかなり長いホテルになってますね。で、池にはね金魚とかいるんですよ。はい、なんかこれも南国をイメージしてるんですかね。で、あっちは何があるんだろうな。ここにギフトショップとかもありますね。あ、飲み物とかも売ってるんだ。いいですね。あ、お酒とかも売ってる。まあまあ値段しますけど。あ、お酒じゃないな、これは。違う、お酒じゃない。これはモンスターですね。エナジードリンク。お酒はなさそうですね。うん。お水とかコーラとか、そういったものは置いてあります。あとアイス。はい。結構巨大なアイスもありますね。まあ基本的なものは揃いそうですね、お酒以外は。はい、そんな感じになってます。では行きましょうかね。あ、かわいい。ちょっとあっちが何あるんですかね。ここはねフロントデスク、左側フロントデスクで自動販売機とかもあるんですけど、あ、でも今はロープされてるんだ。ただ単に客室エリアなんですかね。あ、そうですね、普通にこの左側も客室なんだ。へえ。あ、こちらも本当に客室エリアで庭エリアみたいな感じなんですね。まあ座るところはちょっとあったりと、特に何かがあるわけではないですね。はい、ということで行きましょう。ということで本日はですね、これからでもタクシーで行っちゃいたいと思います。時間もないんでね、はい、ハンバーガー屋さんに行きたいと思います。インアウトバーガーだったかな、はい、そこにねちょっと行きたいと思います。ここはね空港のそばにあるねハンバーガー屋さんで、どうやらね飛行機が見えると結構綺麗にということなんで、そこにちょっとね行きたいと思います。では行きましょう。よいしょ、ウーバーで行っちゃいたいと思います。ウーバー呼びます。いやー眩しい。あ、涼しい。あ、外涼しいですね。めっちゃ涼しい。はい、ということでウーバー呼びましょう。ということでウーバー呼びました。ロバートさん来てくれます。早いですね、1分後に到着ということで、近くにいたんですかね。はい、待ちたいと思います。ハロー、Thank you. では乗りました。10分ぐらいの距離ですね。ここも歩くとねまあまあかかるみたいなんで、今回は9ドルぐらい、まあ、1300円するんですけど、ハンバーガー屋さんに1300円、まあちょっとねもう今日しかないんで、はい、ちょっと贅沢にタクシーで行っちゃいたいと思います。本当にホテルの周りは何にもなさそうですね。さすが車社会って言われているこのロスですね。おお、すごい。あれボーイング747かな。すごい、めちゃめちゃかっこいい。ちょっとねレンズ越しだと綺麗に映ってないと思いますけど、はい、今ボーイング747らしき飛行機がいました。これクアンタス航空の会社みたいですね。これは私のホテルですね、エンバシースイーツ。ちょうど空港の反対側っていう感じだった気がします。おお、これがボーイング。ということでお店着きました。何分だろう。おお、やばい音が。
すごっ、皆さん音聞こえてますかね。いやこれはやばいですね。ちょっとちょっと今ね着いたばっかりでも一気ね飛行機来たんですよ。いやこれはテンション上がる。はい、ホテルからね5分ぐらいですかね車で。はい、ということでちょっと見に行きましょう。ほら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 すごっ。ということでここはねもうロサンゼルスの空港ですね。はい、来ます。すごいですね。皆さんがここに来る理由が分かりますね。そして正面にはちょっと映ってないかもしれないですけど、カンタス航空かな、ボーイング747ジャンボが今動いてますね。多分そうだと思います。あれはキャスイですかね。おお、すごい。ちょっと風切り音がめちゃくちゃ入ってるかもしれないですけど、ちょうどお店がねここにありまして、ハンバーガー屋さんで、目の前がね広場じゃないですけど芝生みたいな位置になってて、ちょうどこの木のね上から向こう側から入ってくる感じですね。こういう感じで、いやカメラ構えてる方も非常に多いです。いやこれは楽しいですね。いやここ飛行機してない方はいいんじゃないでしょうか。結構近いです。音もすごいですしね。ちょっとハンバーガー食べてからゆっくり見ようとか思ってたんですけど、ちょっと興奮が先に勝ってしまって見に来てしまいましたね。ちょっとねここからじゃねあんまりねうまくお伝えできないんですけど、飛行機がね滑走路に行くのもこちらからね見れるんですよね。あれは多分離陸じゃないと思うんですけど、あれ離陸なのかな。あーこっからはちょっと確認できないんで、多分離陸じゃないと思うんですけど、このゲートからね滑走路に行く間のエンジンの始動とかもね聞こえますんで非常に楽しいですね。ちょっとレンズ越しだとね柵があってうまく映ってないですけども、今キャセイのボーイング747が動いております。若干音だけは入ってるかもしれないですね。はい、それですごいねゴムの焦げた匂いがねここまでしますね。まあこれが飛行機、おー来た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 、なってたらどこの航空会社か分かんなかったです。これはめちゃくちゃ楽しい。だけどめちゃくちゃ風強いんで風切りやばいですね。これちゃんと取れてるかな。だからあれですね、ここもフライトレーダーを見ながら見るのはちょうどいいかもしれないですね。うん、多分サウスウェスト航空の飛行機は多分今通ると思います。さあうまく映せるかどうでしょうか。多分今、ああ来てる、光が見えました。はい、来ます。いやーめちゃめちゃ楽しいですね。今のはボーイング737ですかね。はい、ということでしばらくお休みですね。はい、いやめちゃくちゃ楽しい。この着陸してんのを見てんのも楽しいですけども、こっちでね飛行機がちょっとレンズ越しだと映んないですけど、飛行機がね滑走路に行くのを見てんのも結構楽しいですね。ではハンバーガーいただきましょうか。ちょっと写真等々も撮ってからね帰りたいと思います。ということでハンバーガーいただきましょう。いやーめちゃくちゃ楽しいですね。ここずっと入れますね。もうフライトレーダーを見ながら、しかもめちゃめちゃ飛行機来ます。本当に 2,3 分に1回ぐらい来てるんじゃないですかね。はい、ということでハンバーガー屋さん映ってない、はい、買っていきたいと思います。もうお腹空いたんでね食べて
行きたいと思います。ということで購入してまいりました。ハンバーガー、ダブルチーズハンバーガーとポテトで、$10.9.78とかそんなんでしたね。はい、めちゃくちゃ人気店なんですね、ここ。オーダーしてから出来上がるまで多分10分ぐらい待ってましたね。はい、なかなかできないなと思ってちょっと心配になるくらい待ちましたね。そのぐらい人気店ということで。おお、もう食べてるそばからじゃんじゃん飛行機来ますね。はい、ということでこちら飲み物はこのカップが渡されるんで、まあ、あのコストコみたいな感じですね。はい、あの自分で入れて好きなだけ飲んでいいみたいな感じです。ということでいただきましょう。ではいただきます。どうでしょうか、こんな感じ。めちゃくちゃ美味しそうですね。でポテトもこんもり、はい、めちゃめちゃ量多いです。ではかぶりついちゃいます。うん、美味しい、めちゃめちゃ美味しいです。まあ、店内もね結構混雑してますし、まあ、外の席で食べてる人も多いですし、あのさっきのね広場みたいなところはもう本当に目の前なんでね、そこであのテイクアウトしていただいてる方も多いです。このポテトはなんかマックのポテトとはまた違った結構さっぱりしたポテトですね。はい、いやハンバーガーめちゃくちゃうまいです。はい、こんなところでしょうか。ということであとはねゆっくりいただきたいと思います。いやめちゃくちゃ美味しいですね、インアウトバーガーですね。はい、ではね向かいにセブンイレブンがあったんでセブンイレブン来てみました。コーラとか、おー高いな、$2.79、結構高いですね。ハワイより高い、あハワイより高い気がするな、ちょっと覚えてないですけども、もうちょっと安くなかったでしたっけハワイ。いや高いな、あ2本で4ドル1本2ドルみたいな感じなんですね。缶のこれは何いくつだろう、これ500かな、$2.49、やっぱ高いですね、うん、でもこの2つだと4ドル、高いですね。でこっちはあこれ全部エナジードリンクなんだ、すごっ、めちゃくちゃエナジードリンクある、こんなに種類あるんですね、すごい。モンスターとかもありますけども、でもやっぱ高いですねエナジードリンクも。モンスターとか$3.19、2本で5ドル800円ぐらいですか。へえ、まあ、ちょっとホテルの飲み物だけ軽く買っていきたいと思います。もう日本のセブンイレブンとは全然違いますよね。すごいコーヒーマシンがめちゃめちゃある、でソフトドリンクもこんな感じであると、すごいですね。ああこっちはトッピング入れるやつですかね。ああちょっとここら辺がいくらなのかちょっとよくわかんない。すごいですね、ソーセージが回っております。こういうのもあるんですねアメリカのセブンイレブンは。いやまた日本と本当に全然違いますね、面白い。アルコールはなさそうですね、うん、はい、ということでちょっと飲み物を買って帰りたいと思います。店内はこんな感じ。あ、すごい、カップラーメンとかも売ってるんですね。あでもそんな高くないですね、$1.39、いいんじゃないですか、200円ちょっとぐらい、もうちょいする、はい、悪くないですね。日本食に飢えたらなんかカップヌードルのビーフとか食べたらいい、ね、良さそうですよね。ということで買って出ましょう。それではまたウーバー呼んでホテル帰りたいと思います。いやめちゃくちゃ良かったですね。ぜひロサンゼルス来られる方はこちら来てみてください。あのハンバーグ屋さんのね、URL 等々は概要欄に載せておきます。飛行機好きの人はかなりいいんじゃないでしょうか。それでは時間は5時半になりました。
今ねイブニングセレクションがね5時半から開始になっているということで見に行きたいと思います。おそらくねお酒一杯しかもらえないんじゃないですかね。軽食みたいなのはね多分出るのかな、まあ、お菓子みたいなのがね出るのかもしれないですね、はい、とりあえずねポップコーンは絶対出るんですよ。なぜかっていうともうここら辺のフロアねポップコーンの匂いがめっちゃするんだよね多分ポップコーンは絶対出ると思います。ではやってまいりました。朝食会場と同じところでサービスされるみたいですね、5時半から7時半だったかな。あ、なんか食べ物が出てるっぽいですね、はい、5時半から7時じゃあせっかくなんで見に行きましょうか。あ、やっぱりポップコーンありますねすごいポップコーン臭でしたからね。では見ていきましょう。あ、いいですね、生野菜がある。いただきましょう。もうサラダに飢えてます。でこちらはドンタコスですね。もう1個ドンタコスがあります。多分このチケットかな。はい、はい、ここで、ドリンクチケット引き換えに飲み物がもらえるという感じです。 Thank you. Thank you. あ、そうそうそう、ポップコーンね。ポップコーンもここでいただけます。これ自分で取る形式ですかね。はい、はい、ということで、まあ、ちょっとね、まあ、野菜一応も一応野菜はもらってきました。大量の野菜を、はい、このチャンスで摂取しておかないとね次いつ食べれるか分かんないんで、はい、野菜とビールでいきたいと思います。手づかみなんですよ。フォークとかねないんですよ。もう一個ドンタコスもあるんですけどそれも皆さん手で食べてる感じですね。すいません、バドワイザー、うまいです。ではこの人参スティック完全に生ですね。うん、アメリカはこれ多いですよね。うん、野菜スティック結構な太めの生っていうね、うん、美味しいです。まあ、ひとまずちょっとこの大量の野菜をいただいてもう一回おかわりしてひとまず多めにね食べておきたいと思います。ビールはうまいですね。やはりねビールは一杯ということで、まあ、それ以外はね、まあ、有料っていうか、まあ、あとはバーで楽しんでねみたいな感じなんですかね、うん、一応フロントデスクでもお酒ビールはね売ってるみたいですけど、まあでもチップ等々もねかかりますんでやはりフロントデスクで買っちゃった方が楽かもしれないですね。ではあとゆっくりいただいて客室戻ります。おはようございます。朝になりました。今ね9時41分ということで、はい、昨日ね、ラウンジから帰ってきてもうあの時点でねもう眠いなと思ってたんですけどお酒飲んだらねさらに眠くなってきてそのままもうやばいと思って歯磨きだけして寝ました。まあお風呂はね済ましていたんですけども、はい、そんな感じで申し訳ないです。夜のね最後の一言も取らずに寝てしまいました。でしかもですね今9時41分ということでもうそろそろね飛行機のチェックイン3時間前をね過ぎているということで焦っております。はい、寝坊いたしました。ということで今回ねエンバシースイートホテル、こちらはサウスの方ですね、ロサンゼルス空港のねホテル利用させていただきましたけども、まあ私ねあんまりねここ嫌だなって思うこと少ないんですけども、ちょっとねこのホテルはね昨日ね朝ごはん入れていただいたりとかねちょっとありがたい対応はいただいたんですけども、ちょっと怖いですねこのホテル。ここね普通に道路に面してるんですよ、2階の客室が。それがちょっとね怖い点で、普通に窓ですしね、はい、これ割られたらちょっと怖いなとか思った部分もあったのと、ちょっとねホテル自体がねかなり古いっていうのと、あとね壊れてる部分がね結構多いです。はい、まずバスタブはシャワーしか出ないです。カランが出ない、下にカランついてるんですけどカラン出ないですっていうのと、あとお風呂場も結構ひび割れてて壊れてるっていう部分が多いのと、向こうにね何ですかライトと一緒に扇風機がついてるんですけどそれも壊れてます。はい、ずっとギシギシ音が鳴っていて電源入れてるとずっとグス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 ってずっと壊れてる音が聞こえているということで、まあちょっとね私が当たった部屋がね外れだったのかもしれないんですけど、なんかねテレビが大きかったり、まあ、ベッドでも普通になんですけども、まあちょっとね
ちょっと難があるかなっていうところですかね。ちょっと2回目はちょっと利用したくない感じになりますかね。まあ、イブニングセレクションとかね、朝食とかね、まあ、無料で利用できる点はね、で、あとポイントも安いんでね、まあ、その部分はいいんですけども、そこら辺ね、知った上でね、利用される方はね、いいんじゃないかななんていうふうに思いました。ちょっとね、今まで泊まってきたヒルトンホテルよりかは、ちょっとね、古さがね目立つかなっていうところですかね。はい、ということで今回の動画はねちょっとここで一旦の区切らせていただきますので、次はですねこのロサンゼルスから東京を乗り継いでクアラルンプールに行きます。で次の動画はですねフライトレビューになるかななんていうふうに思うんですけども、そちらもね楽しみにしておいていただければなと思います。ということで今回の動画はこんな感じで終わりたいなと思います。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。急いで空港行きます。